小さな種がやがて花を咲かせるまで冬をいくつ越えて春を数えたらいい胸のその願いが何かに変わるまで君はその心をどこまで信じられるだろう君よ時をさまよえる心の旅人たちよ誰かと同じじゃないことを恐れないでほしい夢を見るのならば時間をかけてほしい高く飛び上がって終わりじゃ寂しすぎる大きく根を張りながら小さく胸を張りながら長い滑走路を走り遠くを目指してほしいこの街で生きることを決めた夜の涙を忘れないで君よ時をさまよえる明日の旅人たちよ答えが見つからない時も間違いじゃないのだからちゃんと動くなあとはバッテリーの問題かケリーこれ多分すごい臨場感だと思う踏切の音とかもう行きますいいじゃないまだそれ10分だなもうちょいだなこの風で食えます笑っちゃうな俺今思ったんだよ今ってコロナ禍だからこういうところでお酒ってもしかしたらダメなのかもしれないな聞いてなかったら確認してなかったもんやっていかなきゃいいまもなく大浜に到着です。
たします。大浜駅からも途中からご利用のお客様がいらっしゃいます。失礼いたしました。途中駅からもご利用のお客様がいらっしゃいます。その際には空いているお席へご案内をさせていただきますので、あらかじめご了承ください。大浜駅出発後、車内のご案内をさせていただきます。車内のご案内が終了後に乗車券とドロップ整理券の確認をさせていただきますので、よろしくお願いいたします。めちゃめちゃうまそうだな。そうね、ごめん、今言おうと思った。普通にすげえうまい。僕のさ、目玉商品だけあってさ、あれじゃん。これほら、ちょっと到着の予定です。お手につきましては、先頭車両前より右手にございます。ターゲットの区域までは車内生産となります。お手持ちの乗車券、トロッコ整理券につきましては、お降りの際、運転士にお渡しください。一日フリーピックでご利用のお客様は、日付がはっきりと見えるようにご提示の上、トロッコ整理券をお渡しください。左側です。10時6分、到着の予定です。ご乗車の皆様にお知らせをいたします。当たりだろこれ。天気もいいし。今日は虫が。一人なら来ねえもんな。一番に作られた木造の駅舎で、平成20年7月に国の登録有形文化財に指定されております。へえ。すごいよね。俺さっきからさ、動画は撮ってんだけど、写真は一枚も撮ってないんだよ。いや、綺麗だね。何気にさ、こういうこれがいいんだよ。明かり取りとかさ、なんかこの中のヴィンテ
エリアもいいんだよ。すごいね。いいね。水が枯れちゃったりとか。そうそう、あれはそう。飛んでっちゃうもん。花割りは同様、うさぎと亀の作者、石原正三郎先生の生まれ立ちでございます。列車まもなくいたしますと、進行方向向かって右下にうさぎと亀の石像がご覧いただけます。ご乗車の皆様どうぞ、右下のうさぎと亀の石像をご覧ください。同様、うさぎと亀の丘には大黒様、金太郎など数多くの童謡を作詞され、童謡の父とも呼ばれております。それでは間もなく左手に小さな滝がご覧いただけます。この滝はこの列車に乗らないとよくご覧いただけませんので、下にの滝これは知らんかった。本当に小さな滝だった。あと13分だもんな。次でしょ。そう、次だから。列車のレストラン。あと14分だ。溶けちゃうよ。コーヒー、唐揚げ、カレーパン、お弁当があります。全部食っちゃったよ。全部食った。ババキシイタケ。次一息だからさ。ナイスですね。こういうのは買わないといけないのかもしれないけど。だったら景色見た方がいいから。合同さようなら。明るい時間の合同は最高だよ。という強い音がいたしますので、十分にご注意ください。
また、プラットフォーム内に限りますが、先頭車両におきまして、車内ではイルミネーションが点灯いたします。どうぞ皆様ご覧ください。先頭車両のイルミネーションが光ると。これかな。お降りのお客様は先頭車両左側の扉からお降りください。お降りの際、運転士に乗車券とドロップ整理券をお渡しください。お前誰もうるせえ。実家がある人。実家があるここに？多分あの人。だって駅の人。